今のところ巻物に変化は見られませんね。どっバカを言うな。時の海王神から私の話を聞いたのだろう。7500万年力を積み重ね待ち続けたチャンスだ。諦める。お前が何を企んでも無駄だぞ。魔人ブーを止めた今、これ以上の敵はいないはずだ。果たしてそうかな。ああ！もう、トミグラのやつ、なんて時代に目をつけるのよ。え？そんなに危険な時代なんですか？はあ、知らないって幸せなことね。あのね、これにはね、破壊神！破壊神ビルス様が地球にいた時の歴史が収められているのよ。破壊神ビルス、そんなに強いやつなんですか？ビルス様！はい。で、そのビルス様はそんなに強いんですか？もういいから早く止めに行きなさい。万一ビルス様が敵に回ったりなんかしちゃったら、なんていうか、もうあれよ、はちゃめちゃになるわ。わかりました。ではお願いします。この星にスーパーサイヤ人ゴッドがいると思ったんだけど、おかしいな。やはりビルス様の予知夢が間違っていたのでしょう。ちょっと楽しみにしてたんだけどな。仕方ありませんね、ビルス様の予知夢が外れる、いつものことです。おいウィス、それはどういう意味だ？この俺がプライドを捨て去ったダンスでビルスの機嫌を保ったからなんとかなったものの、しかしもはや問題なかろう。あとは機嫌がいいまま立ち去ってもらうだけだ。おや、ビルス様、あのプリンとかいうデザートはお召し上がりになりましたか？プリンとな！君、そこにあるのを一つ分けてくれないか？ブー、やだね、俺全部食べるもん。よこせ。やだ。よこせ。やだ。よこすんだバカ者、プリンをよこせ。間一髪だったぜ。ビルス様どうぞ。ああ、ありがとう。では早速。皇帝がちゃんとキャッチしないからだぞ。え？だってトランクス君思いっきり蹴るんだもん。でも今のどうやったの？ぐにゃーって飛んだよ。バカ野郎！ビルス様、これはその…完全に切れたぞ！想像の前に破壊や。いかん、取り押さえねば。バカって言ったな。お前、お菓子にして食べちゃうぞ。なんてくだらないきっかけの戦いなんだ。
僕に結果を売るなんて随分自信家だね。それともただのおバカさんなのかな。圧倒的な力を感じるの。機能の大きさが分からない。大したもんだよ。やっぱ神の気配というものなのか。諦めて降参しろ。かなりビルスの筋肉を減らせているはず。プリンくれないからもっと痛めつけちゃおう。止まらない。まだ本気じゃないのか。ゴテン、トランクス君、早くゴテンクスになるんだ。僕たちも行くぞ。おい、そこの猫人間、プリンくらいで大暴れしやがって。そんなマナー違反のやつはこのゴテンクス様がぶっ飛ばしてやって。お前たち地球人は食べ慣れているかもしれないが、僕には味の想像もつかない肉を食べる。プリン、なんともうまそうなネーミングじゃないか。やかましい。神様に逆らう悪い子だ。お尻ペンペンの系だ。ゴテンクス、全力でいかないとやられるぞ。母さんがビルス様に向かっていって、やむちゃ、ああ、吹っ飛ばされた。よくも、俺のブルマを。母さん、そったれが。すごい、このパワーは極寒以上だ。いけ、父さん、破壊神なんかやっつけちゃってください。諦めて降参しろ。ウィス、お呼びですか、ビルス様。どうやらスーパーサイヤ人ゴッドというのは、お前の言ったようにただのくだらない夢だったようだ。何度も言うが、地球を破壊して帰るぞ。待て、スーパーサイヤ人ゴッドになるには正しい心のサイヤ人の力一つに集めなくちゃなんねえ。オラに力を分けて。絶対許さない。どことなく違う。それにビルス様と同じで戦闘力がわからない。おめでとう、どうやら成功したようです。見てよ、プロのスーパーサイヤ人ゴッドになったんか。戦ってみればわかるはずだよ。さあ、かかってくるがいい。もしお前の方が強かったら、地球を破壊しないで置いてあげよう。諦めて降参しろ。大したもんだよ。諦めて降参しろ。はい、大したもんだよ。はっ、諦めて降参しろ。まあ、旧大天といったところか。今、ビルス様の様子が少し変わりましたので、気をつけてください。ドミグラが何か仕掛けてくるかもしれません。どうだ、ゴッドになった感想は。こんな世界があったなんてよ。大したもんだよ。オラ一人じゃ超えなかった世界だ。
不満そうだな。仲間と共にゴッドになったことが気に入らないか。嬉しいさ。諦めて降参しろ。いいけど、みんなの力が借りなかったら、こうしてビルス様と戦えなかったのが悔しいんだ。このプライドは弱点になるぞ。くだらないプライドだ。そうでもねえさ。ベジータオラなんかよりずっとプライドを持ってる。その彼は、そのプライドを…まあ、旧大天といったところか。ゴッドになって戦っているうちに、その世界を体に吸収させてしまったようだな。大したもんだよ。稀に見る天才と言ってもいい。めえったな。強えな、ビルス様。地球を破壊する。いけない。あの目は本気です。これはまさか。刺し物破壊神も戦いの中で隙が生まれたな。ビルスはすでに私の操り人形。どうだ、破壊神の一撃を止められるかな。やめろ。あっとっと。あ、もうおしまいだ。破壊神が全宇宙を滅ぼした後に、魔人ドミグラが支配する新世界が生まれるのだ。バカな。お前の気配には最初から気づいてたよ。魔術にかかったふりをして姿を現すのを待ってたんだ。破壊神を操ろうだなんてとんでもない不届き者だね。さすがビルス様、これで形勢逆転ですよ。ドミグラとか言ったね。決めたよ。地球の代わりにお前を破壊してあげよう。お前は悪人みたいだからね。思う存分破壊できるってもんだよ。私は先にこのものを地球に届けている。ビルス様、余計なものまで壊さないように少しはお気をつけくださいね。さあ、それはどうだろう。破壊神が味方なんてこれ以上心強いことはないですよ。いくらドミグラといえどもひとたまりもないでしょう。この姿で相手にすると限界か。まあいい。この戦い、本来は存在しなかったはずの歴史の人、激しく戦えばいいと、時の狭間の歪みはますます広がっていく。目的は達成できたようだから。なんだい、あいつの最後の言葉は。
まあ九大天といったところか。ああお帰りなさ。なんで連れてきてるんですか。ドミグラの最後の言葉の意味を聞くためって。でもだから。時の巣じゃないか。久しぶりだな、ここに来るのも。彼らは時の海王神が雇ったタイムパトロール隊。あらあら、まあまあ、これはビルス様、お久しぶりです。ドミグラとかいうやつが僕にちょっかいを出してきてね。どこにいるのか教えてもらおうと思ってさ。やつは時の狭間に閉じ込められています。しかしそこから出てくるのは時間の問題。なるほど、狭間に出口を作るために歴史を変えて時空を歪ませていたわけですか。ああそう。じゃあ復活して出てきたところを破壊するとしよう。やめてください。この世界でビルス様に暴れられたら時間の流れそのものが破壊されちゃいます。だろうね、だって僕破壊神だから。いやでもそれは。あ、やめてくれたら今度おいしいご飯作ってあげますからね。おいしい、いやどちらにせよ遠慮しておくよそれは。お願いしますビル様、ドミグラのことは俺たちに任せてもらえないでしょうか。いやだね、あいつは僕を利用しようとしたんだ。許せないよ。第一、君たちだけでドミグラに勝てるの？必ず勝ってみせます。俺たちに父さんや母さんを、悟空さんたちを、みんなを守るチャン。ビルス様、ここまで言っているのですから彼の言葉が信用でき、テストしてあげたらどうです。テストか、いいかもね。僕とウィスを相手にどこまで戦えるか見せてもらう。はい。ビルス様、私も戦うのですか。ウィスが言い出したことだろう。仕方ありませんね。ちょっとストップ、ここはダメですよ。君もわがままだな。はいはい、わかった。時の巣も久しぶりだからね、僕は少しのんびりさせてもらうよ。では準備ができましたら私にお声掛けください。準備できました。あ、もういいの？じゃあ。はい、よろしくお願い。ウィスは僕の付き人でもあるけれど師匠でもあるんだ。僕たち二人を相手に果たしてどこまでやれるのかな。では参ります。たとえ破壊神が相手だろうと負けるわけにはいきません。どんなに絶望的な状況でも戦い抜けば希望が見えてくる。あなたの悟空さんたちがそれを教えてくれました。悪は絶対許さない。正義の味方、レートサイヤマンだ。三倍海王拳行くぞ。ちょっと待って。はい、大したもんだよ。諦めて降参しろ。正義の味方、グレートサイヤマンだ。行くぞ。さあ、ボルケーノ。はい。完全に消え去ってしまう。はい。行くぞ。
解。ボルケーノ。あれ。行くぞ。ボルケーノ。はい、準備運動に回ってくる。私たちを相手にここまで戦えるとは驚きですね。もう彼らに任せてしまっても良いのでは。どうかな、僕は一度決めたことは変えないんだ。それじゃあテストの意味は何もありません。うさいな、戦いはまだ終わってないんだぞ。これは失礼。大したもんだよ。はあ、諦めて降参しろ。行くぞ。ボルケーノ。行くぞ。ボルケーノ。なかなか面白い見せ物だったぞ。まあまあの強さだったよ、二人とも。それでテストの結果はどうでした？いろいろと体を動かしたから眠くなってきた。その間に誰かがドミグラを倒してしまっていても、まあそれはしょう。え、はあ、帰ろうかウィス。はい、ビルス様は一度眠ったら何年かは起きません。あなたたちを手助けすることはできませんから、そのおつもりでは。健闘を祈りますよ。ドミグラとの決戦は近いわ。いい、絶対に負けられないわよ。この世界の運命はあなたたちの手にかかっているわ。はい、